ホワイトバスは、モロネカに分類される魚の一種。北、アメリカを原産地とする。アメリカ西部、メキシコ、トルコに移入分布する。全長45センチメートルで、体高が、やや高い。銀白色の体には4から7本の縦線が入る。本種とストライプドバスの雑種は、サンシャインバスと呼ばれ、体側の側線が途切れているのが特徴となっている。繁殖期は5月で、 産卵数は約25万から100万粒ほど。外来種として定着している地域では、希少な在来生物を捕食したりするなどの生態系、破壊、そして水産上有用な魚類への経済被害が発生している。イングランドやウェールズでは、許可なく、本種を保有したり、放流することが禁止されている。日本では野生化はしていないものの、外来生物法により、 特定外来生物に二次指定されており、ブラックバスやブルーギルと同様に保有、放流などは原則禁止となっている。しかし、雑種であるサンシャインバスは日本でも管理釣り場などで利用されている。ネイチャーサーブ、モローネ・クリスプス。 IUCN レッドリストオブセレクトンドスピーシーズ、バージョン2014.3、インターナショナルユニオンフォーコンサーベーションオブネーチャー、ABCDE 滝康彦、財団法人自然環境研究センター、決定版日本の外来生物平凡社、2008年4月21日。ISBN 978から4から582542417。58 P154ABCD ホワイトバス国立環境研究所新入生物 DB ありがとうございます